長さん、あちら今。聞いた方がいいかな。見えるかな。困ったもんだね、コロコロして。どうしたらいいの？ちょっと待ってよ。なんかいい方法ないかな。我慢する。コロコロ泣いてる熊で。食べてみるかな？うん。よくそう。緑の。え？緑の。今日までつかないんだけど。ね、あれないかい。ある程度焼けたらくっつかないんじゃないこれ。こっちなんかがっつりくっついてる。どうして？2ついく？暑いね。